今日は春野菜たっぷりパスタ作っていきます。3月ももう終わり。新天地、新生活を迎える人も多いんじゃないでしょうか。ぜひこの美味しいパスタを作って食べて日々のエネルギーの糧にしてほしいと思っています。ペペロンチーノは基本何でも合う万能パスタ。皆様のアレンジもぜひお聞かせください。コメントお待ちしています。パスタの残り茹で時間に合わせ野菜を茹でていきます。見てください。春野菜が入ったことによって見た目が映え、食欲をそそります。もちろん野菜だけでも十分美味しいですが、ちょっと贅沢にしらすをたっぷり乗せましょう。春を感じて新生活頑張っていきましょう。